私は青が好きだ。大好きな君との別れを境に、私はどんどん青に惹かれていった。青い海と青い空、波の音、心地のいい空間。ここで青い絵を描くことで、私は自分が許されていくような、そんな気がした。悲しいから青に惹かれている、私はそう思っていたんだけど、どうやらそうじゃないみたいで、青が悲しみの色じゃないことに気づく。包まれていくような、守ってくれているような、そんな深みのある優しい色。君のことを忘れたくなくて、青であれば君とずっと一緒にいられる気がして、私はどんどん青く染まっていった。アジュライト、ブルーアシード、ブルームーン、サイネリア、コバルトブルー、デルフィニウム、エジプシャンブルー、インクブルー、ラピスラズリ、オリエンタルブルー、ロイヤルブルー、タンザナイト、ゼニスブルー。青にはもっと種類がある。今まで見てきた青はどの青だったんだろう。私が見てこなかった青はどんなんだろう。私が見れなかった君もいたんだろうな。見たかったな、全部。もっともっと青に包まれたい。青が好きだ。君と一緒にいた時間がどんどん思い出されてくる。青くないと君との距離がもっと離れていきそうで怖くなってきた。好きな時間は幸せだけど、その分ない時の不安は大きい。もっともっと、もっともっと、自分が不確かになっていくのと同時に、青への安心感は絶対的なものになっていった。青に近づきたい。君に近づきたい。そして私は青に溺れた。
ルフラワー、バーミューダ、ブルーサファイア、ブラックオニキス、ブラックオパール、ブルーアゲート、ブルーカナール、ブルーシェル、ブルージルコン、シーブルー。